はいどうもヒデです。とうとう J リーグも残るは2節となり、すでに来シーズンへ向けての動きが活発となっている中、やはり気になるのは移籍選手だと思います。そこで今回の動画は、海外でプレーしている今年の冬 J リーグに復帰するかもしれない3選手を紹介していきたいと思います。このチャンネルでは J リーグについて話したり、 J リーガーを1分で紹介するショート動画を発信しているので、よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。では早速やっていきましょう。まず1人目はスコットランドリーグの名門セルティックに所属している小林祐希選手です。小林選手は183センチの長身で空中戦に強く、左足の精度が高く、ビルドアップにも定評のあるセンターバックです。そんな小林選手は2020年にヴィッセル神戸からセルティックに完全移籍するも、なかなか試合に絡むことができず、今シーズンもリーグ戦の出場はなく戦力外状態となってしまっています。そんな小林選手なのですが、セルティックとの契約が2028年まで残っていて、完全移籍での獲得は難しいと思うので、噂になっている通りレンタル移籍になるのではないかなと思っています。移籍先の候補としてはやはり古巣のヴィッセル神戸になるのかなと思っています。ヴィッセル神戸は今年の2位以内のフィニッシュが確定しているので、来シーズンは ACL エリートを戦うので過密日程になることが予想されます。ですので選手層を厚くする必要があるので、獲得してもおかしくないのかなと思っています。あと可能性があるのは町田ゼルビアなのかなと思っています。町田は今シーズン J2 を優勝し、来シーズンからは初の J1 で戦うことになっているので、 J1 を戦った経験があるセンターバックが加われば大きな補強になるのではないかなと思っています。それに主力だった藤原選手は浦和レッズからのレンタルですので、来シーズンも町田でプレーするかは分からないですし、小林選手は2019年にレンタル移籍で町田ゼルビアでプレーしていたので、プレーしやすいんじゃないかなと思っています。続いて2人目はベルギーリーグのシントトロイデンに所属しているシュミット・ダニエル選手です。シュミット・ダニエル選手は昨シーズン正ゴールキーパーとして31試合に出場したものの、ステップアップを検討していたが移籍はうまくいかず、シントトロイデンに残留することになりました。しかしシントトロイデンには浦和レッズから鈴木ザイオン選手が加入したこともあり、セカンドゴールキーパーとなってしまいました。ですので出場機会を求めて J1 に復帰する可能性は非常に高いのではないかなと思っています。そんなシュミット・ダニエル選手が移籍すると噂が出ているのが、こちらも町田ゼルビアです。やはり J1 を戦うにあたって代表クラスのゴールキーパーを獲得できれば非常に大きな補強になると思います。もう一つの補強候補としては古巣であるベガルタ仙台になると思うのですが、ベガルタ仙台は今シーズン残念ながら昇格という結果を残すどころか、一時は残留争いに巻き込まれているぐらいうまくいっておらず、シュミット・ダニエル選手のような高年俸の選手を獲得するのは難しいのではないかなと思っています。そして最後3人目はブンデスリーグのシュツットガルトに所属している原口元気選手です。セバスチアン・ヘーネ監督が就任すると、そこから出場機会が激減してしまいました。今シーズンのシュツットガルトでもポジションがなく、ここまでわずかリーグ戦1試合とカップ戦1試合のみの出場となっています。出場時間も21分しかないという状況です。ですので今年の冬 J リーグに復帰してもおかしくないのではないかなと思っています。そんな原口選手が復帰するとしたら、やはり第一候補となるのは古巣の浦和レッズじゃないかなと思っています。浦和レッズのボランチには伊藤敦樹選手がいるが、日本代表にも選ばれていますし、いつ海外に移籍してもおかしくない実力を持っている選手だと思います。ですのでその後釜として獲得するのではないかなと思っています。その他にも原口選手が移籍してハマりそうなのは川崎フロンターレだと思っています。川崎フロンターレのインサイドハーフは脇坂選手と、もう一人は定まっていないという状況が続いていると思っています。そのインサイドハーフに原口選手はハマるのではないかなと思っていて、特に激しい守備ができて運動量も多いですし、川崎フロンターレにとっては欠かせないテクニックも持ち合わせている選手なのではないかなと思っています。今回の動画は J リーグに復帰する可能性のある3選手について話していきました。よかったら皆さんの海外から J リーグに復帰する可能性がある選手についてコメント欄で書いていただけたら嬉しいです。そして最後にチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画で会いしましょう。バイバイ。